おはようございます。今日はですね、マツダの RX ビジョンコンセプトカーをちょっとBR でドライビングしてインプレッションをやっていこうと思います。いやー、かっこいいですよね。このマツダのスタイリング結構好みなんで、いやー、いい感じですね。カーボンパーツも多くて、おしゃれでアグレッシブなスタイリング、めちゃくちゃワイドなボディでね。どっちかというと若干 AMG 感が出てますよね、ちょっと。まあ、あとはでも、ちっちゃなディテールは、RX8 と RX7 を混ぜたような部分もちょこちょこあって。はい。左運転ですね。ステアリングは、F1 スタイルで、ディスプレイは、結構スタンダードなレーシングカーで、シートは結構深いバケットシートで、ちょっとラリーっぽい感じになってますね。はい。設定の方はちょっとこんな感じになってます。全部ストック。トラッコンはゼロにして、あとはレーシングハード、そのまま全部もうストックですね。何も書いてません。とりあえずね、ちょっと、東京エクスプレスウェイで、一般道路っぽいところを走ってみようと思うんですけど、中は、ざっくりこんな感じになってます。そうですね。リアビューミラー、結構ワイドで、見やすいのがついてますね。あとはサイドミラーも細いけど、まあ、使えそうな感じですね。最初に感じるもの、トルクがめちゃくちゃあって加速が速い。多分200キロまでがめちゃくちゃ速いですね。いい加速して、あとはめちゃくちゃ安定してます。サスペンションちょっと固めで、だいぶいい感じの、足回りになってますね。とにかく速い。でも扱いやすくて、楽しい車ですね。だいぶでも軽い感じがします。レーシングハードでもたっぷりトラクションかかるんで、それはまあ、やっぱりダウンフォースのおかげかなと思いますね。すぐ200キロまで行きます。あっという間。いい音する。
特にトンネル入るといい音するんですよ。スピードで入ったんでアンダー出ましたけど、まあでも安定してますよ。いやでも軽い、車が軽い、地面にひっついてる感じもしますね。いい車ですよ。はい、でね、テストといったらニュルですよね。ニュルに来てます。ニルでちょっとインプレもしたいと思います。あでも基本ニルは高速よりもねだいぶ路面が荒れてるんで、この車の足回りサスペンションのフィーリングもまたちょっと高速とは違う感じでリスポンスするんで、やっぱり固めなんでニルではちょっと跳ね気味ですね。でもそれでも安定感はだいぶ良くて、やっぱり地面にへばりついてますね。ダウンフォースがすごくて、めちゃくちゃいいトラクションを保ってます。安定感、相当ガタガタはしますね。でもクイックでね、楽しい遊べるセッティングですね。どっちかというと固めでちょっと跳ねるぐらいの足回りが好きなんで、基本的にまあちっちゃなロードノイズはオートで、ちっちゃなロードノイズは全部吸収してくれて、まあ、ちょっと大きい大きいバンプになるとちょっと跳ねるって感じですね。もうあとはだいぶ滑らかでスムーズに走れますね。
ぱりタラコンつけてないから、トラコンつけてないんで、ちょっとね、押しすぎると後ろが出るんですけど、結構クイックに後ろが出るまでがちょっと遅いんですけど、一瞬出てからバッて持っていかれるんで、だいぶ出たと思ったら早めに調整しないとスピンしますね。サイドミラーも十分使えますよ。リアビューカメラはね、カメラがちょっと、今のヘッドセット PSVR のヘッドセットじゃちょっと、見づらいですね。これだけ広くても、おっとっとっと、やっぱりヘッドセットがね、720っていうのがちょっと痛いですよね。せめて1080までは行ってほしかった PSVR。 まあ PS5 にねなれば相当いいディスプレイも使えると思うんで、あぶね、やっぱり喋りながらやると難しい。PS5 ですね。 PS5 になると相当いいディスプレイになるんじゃないかなと僕は思ってます。そうなるともう多分グラフィックも相当良くなるんで、もう実写とあまり変わらないんじゃないですかね。ハンコンもね良くなってきてるんでね。じゃあ、めちゃくちゃ楽しい車ですよ。でもやっぱり、いやこれからはでもやっぱり VR じゃないとダメですね。 VR でこそこの、体感速度ある感じですね。まあ視野がちょっと狭いんでね、今のこのディスプレイだと。もうちょっと広ければこの横のね景色がビュンビュン通る感じもだいぶ映って、空間その本当に進んでるって感じがもっとすると思うんですけど、今ちょっと前だけが見えるんで、ちょっとスピードの感覚がまだちょっと足りないかなって感じですね。200キロ近くでもだいぶ遅く見えるんで、ここのね横のビンビン通るとこまで見えるとだいぶリアルになると思います。だいぶ他の話してしまったんですけど、まあこんな感じの車です。安定してて速くて距離があって、ブレーキもよく効いて楽しい。まあ皆さんも試してください。ということでね、まあこんな感じになってます。あまり深くインプレって言ってね言ってたのにあまり話さなくて、ちょっと拍子抜けかもしれないですけど、まあ全体的にフィーリング伝えたかったので、まあ
ちょっとでも伝わったらいいかなって感じですね。まあ、かっこよくて速くて好きな車です。ではまたみんな、よろしくお願いします。